こんにちは、ワンタチャンネルです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日の動画は金属探知機のコイルの部分を、いつも使ってる方のコイルに交換したという動画になります。もともと配線のコネクタが違いますので、配線のコネクタのチェックをまずテスターでしています。5極になってるんですよね。それでこちらが、大きいコイルの方に交換するということで、大きいコイルの方が、探索の幅が広がりますので、大きいコイルに変更するという形です。でこれは今、コネクターが合いませんので本体に穴を開けてそこからコイルを出すというそういう作業になります。で今線を切ってますね。線を切ってます。小さいのにね、アップはしてませんけど5極です。今ね、皮をちょうど切った後皮を剥いてます。金属探知機の、電源入れる本体の方があの棒から外れないんですよね。外れればもっと楽な作業になったんですけど、外れないので、こんな形で、ちょっとねやりにくい感じでやってます。でこれは中から穴を開けた中から、あ、これはコネクターですね。このコネクタ、5極のコネクターになります。これ今配線をね全部、何色が何番が赤が来てるよとか黄色が来てるよっていうことでね、それぞれハンダ付けして、線を出した先に、外の方の出る方の部分を先にやっつけちゃってます。ちょっと細かい作業ですけど、ハンダ付けしてから動作チェックしてみます。それではあの接触がね、どっかくっつかないようにグルーガンでちょっと固めたいと思います。今ほんと便利なものがありますよね。グレーガンベタベタです。5本線がね接触しないようにということです。あとこれをケースに入れて、ネジを締めて、はい、ネジ4箇所、あと電池を入れて、このエルボ買ってきました。
れはガタつかないようにスペーサー作ってます。カード、2枚ずつ4枚分の厚さ、ちょうど4ミリぐらいのスペーサーになります。取り付けてみたら角度がちょっとね悪かったんで、表に行ってグラインダーで削ってきました。最後に動作チェックしてね、これでまたお宝ねゲットしたいと思います。以上、ご視聴ありがとうございました。また見てください。バイバーイ。